きました。これです。これです。どうですか？こういう感じになっています。はい。はい、じゃあ、はい、これで、今日は、スイートスイート、スライミースイートというスライムで遊びました。皆さんもベビートイザらスにいたら、これが見つけたらどうぞ買ってください。楽しいですよ。じゃあ、これからグッドボタンを押してね。ベルもだよ。あと、コメント欄もお願いね。他の動画も見てね。じゃあ、バイバイ。